瞬間移動と全球運動も。私たちは瞬時にノートンの家の中に直接到着しました。地球でのように道路から門をくぐり中に入るようなことはありませんでした。ノートンの家はとても綺麗で美しい空間でした。仮想の壁や仮想のベッド、仮想のソファーが配置され、テーブルのようなものもありましたが、それらは一見して実体があるように見えました。私はその仮想のソファーに腰を下ろし、その快適さに驚きました。まるで見えない力が私を優しく支えているような感覚です。その後、ベッドにも座ってみると、こちらもとても快適でした。もし仮想ベッドのスイッチを切ったらどうなるのでしょうかと尋ねると、スダールは、地面に落ちるよ、このようにね、と答え、突然スイッチを押したので、私は実際に地面に落ちてしまいました。高さはさほどありませんでしたが、裸の状態だったので少し痛みを感じました。しかし慌てて平然を装いました。そんなことをしちゃダメよとミーリがたしなめました。スダールが再びスイッチを押すと、仮想のベッドが再び現れ、見えない力に軽く押し戻されましたが、もうベッドには座らずに仮想のソファーに移動して腰を下ろしました。旅で疲れてないとミーリが隣に座り、私を気遣ってくれました。大丈夫なのですが、この星に到着してから体が少し重く感じて、裸足で歩くのが少し大変ですと私は答えました。服を着ていないため、腰に白い霧のような仮想イメージが残っているにもかかわらず、裸でいる感覚が拭えず、本能的に恥ずかしさを感じ、ミーリと正面から向き合うことができませんでした。彼らの惑星から戻ってからというもの、私は若い女性と一緒にいるとき、無意識に腰の白い霧状の仮想パターンがきちんと残っているかを慌てて確認するようになっていました。やがて極星の人々は実際には裸で、服装も全て仮想で作られていることに気づきました。彼らはその状態にすっかり慣れているため、異性と会っても焦って下半身を気にするようなことはありませんでした。私たちの惑星は地球よりも重力が強いので、体が重く感じられて不快に思うかもしれませんとノートンが言いました。全球運動網にあなたの体重を軽くするよう頼んでみましょう。全球運動網と私は驚いて聞き返しました。人の体重を軽くすることができるのですか？外部から体重を軽減させるのですか？一体全球運動網とは何なんですか？さっき私たちは飛行船倉庫からここまで1万キロ以上全球運動網を使って瞬間移動してきたんですよとノートンが説明し、手をひらひらと机の上で動かしました。すると微細な白い煙が立ち上がり、少し待つとそれが立体画像に変わり、 UFO の中で見た立体映像と同じようにそこに異性の文字が浮かび上がりました。その文字はどこか英語に少し似ており、漢字や象形文字のようなものではありませんでした。ノートンが優雅に手を動かすと、耳元に柔らかな女性の声が響きました。全球運動網へようこそという声が耳に響いた後、ノートンがしばらく操作を続けると、突然体が軽くなり気分が楽になりました。ああ、本当に不思議ですね。一体何が起きているのでしょうかと思わず尋ねると、ノートンが説明を始めました。全球運動網の主要装置は、私たちの惑星上空に配置されている人工フィールドジェネレーターです。このジェネレーターは地球の同期衛星のように惑星と自転に合わせて回転していますが、地球の衛星よりもはるかに大規模です。私たちの惑星にはこのジェネレーターが9基あり、その影響範囲が惑星全体をカバーしています。これらの装置は特殊な人工フィールド、つまり空間フィールドを発生させることができます。これにより空間に影響を与え、その空間内の物体にも影響を及ぼすことができるのです。全球運動網は人工フィールドジェネレーター、全球ポジショニングシステム、コンピューター、そして全球情報網で構成されています。このシステム全体が連携することで全球運動網が成り立っています。私たちが旅行に出かける際、この全球運動網のサポートを受ける場合、大まかなプロセスはこのようになりますとノートンが全球運動網のプロセスを説明してくれました。まず自分の移動リクエストを全球情報網を通じて宇宙に配置されている人工フィールドジェネレーターに送信します。人工フィールドジェネレーターがリクエストを受信すると、まず身元を確認し、位置を特定してロックします。そして移動対象にフィールドを照射します。
するとあなたは元の場所から一瞬で消え、行きたい場所に瞬時に現れます。このプロセスは非常に早いため、ほとんど感じることがありません。思ってもみませんでした。全球運動網は目に見えないし複雑ですね、と私は驚きました。これは UFO よりすごいですね。乗客は何も準備せずに済みますし、なぜ他の惑星に行くときにはこの全球運動網を使わないのですか？ノートンは説明を続けました。全球運動網の影響範囲は惑星内に限定されています。人工フィールドジェネレーターは地上のみに作用し、その照射範囲には限界があるのです。なので惑星間を移動する場合には UFO を使う必要があります。全球運動網の中心は人工フィールドジェネレーターで、その他は補助的なものなんですね。この人工フィールドジェネレーターの基本原理は何ですか？と私は尋ねました。ノートンは説明を続けました。人工フィールドジェネレーターの基本原理は UFO と同じです。ジェネレーターが人間に照射されると、人の周囲の空間における高速運動が消去されます。通常、空間は高速で運動しており、それが人や物体に質量を生じさせる原因になっています。しかしこの運動が取り除かれると、質量がゼロになるため、人は高速で目標地点に到達することができるのです。そして目的地に着くと、周囲の空間の運動が元に戻り、再び質量が生じます。もし途中で障害物があっても、質量がゼロの状態では衝突力が発生しないため、人は障害物を通り抜けます。さらに障害物側も同時に質量をゼロにすることで、相互に抵抗なく通過できるのです。ただしここでの質量がゼロになるというのはあくまで相対的な概念であり、運動している私にとっては質量がゼロになるだけで、外から見ているあなたには何の変化もないように見えるでしょう。私はこの説明を聞いて少し混乱しながらも驚きました。つまり2つの硬い個体も人工フィールドジェネレーターによって互いにすり抜けられるということですね、と尋ねました。なぜ物体の分子が互いに干渉しないのですか？とさらに尋ねると、ノートンはこう答えました。通常物体は原子から構成され、原子はさらに原子核とその周りの電子から成り立っています。実は電子と原子核の占める体積は原子全体のごくわずかであり、ほとんどは空間です。人が壁に阻まれるのは、壁内の分子や原子が電磁力によって一体化し、それが相互に作用するためです。つまり私たちが物体に阻まれている理由は、実際にはこの電磁力による相互作用に過ぎないのです。もしこれらの電磁力がなくなれば、私たちは簡単に物体を通り抜けることができるでしょう。人工フィールド装置は物体内の電磁力を消去し、2つの個体が互いに抵抗なく通過できるようにするのです。ただしこの電磁力の消失も相対的なもので、例えば私があなたの体が消えたように見えたとしても、あなた自身はまだそこにいると感じるかもしれません、とノートンは説明しました。私はノートンの説明を聞きながら少し混乱しましたが、ふと気づいたことがあったので尋ねました。今私の体が軽く感じられるのは、人工フィールドジェネレーターが常に私を追跡し、体重を軽減するために照射しているからなのですね。完全に体重をゼロにするのではなく、一部を軽減しているということですか？ノートンは微笑んで答えました。その通りです。あなたは賢いですね。ミーリが口を挟んで、フローターが彼を見つけたのにはきっと理由があるのよ。ゼンは地球人の中でも賢い人だからね、と言いました。フローターとは、私が子供時代に遭遇した高度な文明の機体上の異星人です。スダールも続けました。確かに地球人は知恵ある存在とは言えるけど、それでも戦いを好むし、互いに争うことにその知恵を使っている傾向がある。それに人々を多くの階級に分けて、特定の人々を上位に、他の人々を下層に位置づけるような悪い習慣もある。なぜフローターが彼に興味を持ったのか不思議だな。するとミーリが私を見つめて、ゼン、あなたは地球では上位の人なの？それとも下位の人？と尋ねました。私は最下層に位置すると言えるでしょう、と答えました。しかしこの時は全球運動網に興味があったので、ノートンに向かってさらに質問をしました。この全球運動網は万能なのですか？ノートンは少し考えながら説明しました。この瞬間移動のための人工フィールド装置も万能ではなく、いくつかの制約があります。例えば装置のエネルギーが一定の値に達しないと、
人を瞬時に消失させるフィールドが生成できません。また瞬間移動させる物体が大きすぎたり、多くの物体の総質量が大きすぎたりすると、装置の出力が追いつかず作動しないのです。さらに不安定な状態で作動すると、壁を通過する際に人が挟まれてしまう危険もあります。人工フィールド装置を使って星のような大きな物体を瞬時に消失させることは、個人を通すのと比べてはるかに困難で、莫大なエネルギーを消費します。壁を通過させることは容易ですが、星全体を通過させるにはとてつもない出力が必要で、エネルギーも膨大です。そのため、私たちの技術ではそのレベルの装置はまだ存在していません。全球運動網について私はさらに疑問が湧き、もし小さな部屋に突然多くの人が入りたいとリクエストしたらどうなるのですかと尋ねました。スダールが答えました。全球運動網は高度な知能を備えているから、その場合は最初にリクエストした人のみ許可されて、それ以降のリクエストは拒否される。全球運動網は全球情報網とも連携しているから、状況に応じて制御が行われるんだよ。ミーリが情報ネットワークのカオンのような口調で言いました。公共運動ネットワークからの警告、あなたが到達しようとしているスペースは満員です。このリクエストはサポートされません。次回のリクエストか時間を遅らせることが可能です。私は冗談めかして、夜中に自分を銀行の金庫室に移動させてお金を詰め込んだり、美しい女性の部屋にこっそり出現したりしたら、社会は大混乱に陥るんじゃないですかと言いました。するとスダールは笑いながら体を揺らし、地球人って本当にそんなことばかり考えてるんだなと言いました。全球運動網は高度な知能を持っているんだ。例えばゼンが銀行の金庫室や美しい女性の部屋に現れたいとリクエストした場合、すぐに警告メッセージが出てくる。申し訳ありませんが、そのリクエストは規定に違反しており、サポートされませんとね。スダールはさらに例を挙げて説明しました。例えば危険な海域に移動したいとリクエストした場合、全球運動網はこのエリアは危険区域です。ネット接続デバイスを携帯し、安全が確保されるまで戻るようにしてくださいと警告してくる。またネット接続のデバイスを持っていないと安全を保証できないため、このリクエストはサポートされませんと表示される。移動先の場所が地面から10メートルほど離れている場合は、安全のため指定された場所の真下の地面に着地させますと通知されるだろう。他の星に行きたいとリクエストした場合には、全球運動網は惑星間の移動をサポートしていません。このリクエストは範囲外ですと表示される。もし美しい山を自宅に持ち帰るようリクエストすると、申し訳ありませんが、一般ユーザーには100トンを超える物体を移動させる権限はありませんと通知される。さらに他人の持ち物を勝手に移動させようとした場合には、これは他人の財産です。リクエストは規定に違反しているためサポートされませんとポップアップが表示されるんだ。全球運動網はこうした高度な制御と安全対策を備えているのです。スダールが多くの説明をしてくれたおかげで、私の疑問もだいぶ解消しました。私は内心、この全球運動網にため息をつきました。もし地球にこれがあったらどんなに素晴らしいだろうと思わず考えました。アメリカに行きたくなったら、行き先を情報ネットで探してボタンを押せば即座に現地に行け、帰りたい時には自宅の住所を選んでボタンを押すだけで戻れるのです。こんなに神秘的で便利なシステムは他にありません。ああ、なるほど。だからこの街には車も電車も飛行機もなく、出かける時も荷物を持たず、家の中にも物が少ないんですね。全球運動網のおかげで移動も物の運搬も簡単に済んでしまうんですね。お店も必要なく、商品は直接工場から届けられる。ホテルや旅館もいらず、どこへ行ってもすぐに帰宅できる。全球運動網のおかげで何もかもがシンプルで安全、しかもスピーディーに進むんですねと簡単な声を上げました。そこでさらに尋ねました。私も全球運動網にリクエストすればあちこち移動することはできるのでしょうか。あなたにはできません。なぜならあなたにはこの星での身分がないからです。ただあなたが私の付属物として扱われることで、私がリクエストする際に一緒に連れて行くことはできます。全球運動網の身分を持てるのはこの星の住人だけなのです。地球に全球運動網があれば
生活や学習、仕事、製造、研究といったあらゆる活動が大きく変わり、都市の構造にも劇的な変化が訪れるでしょう。人々が密集して住む必要がなくなるからです。さらに地球上の国境や戦争もなくなるかもしれません。例えば交戦する両者を全球運動網で強制的に分離することができるからです。ノートンは続けました。ゴック星の人々はエネルギーを得るために体を使って食物を取り込み、排泄し、呼吸をしていますが、生活の多くを全球運動網に依存しています。また、全球運動網は社会の道徳観念や法律にも影響を与えています。私たちの社会では法律の遵守をそれほど強く求めていません。というのも、仮に誰かが悪事を企んだとしても、全球運動網がいつでもそれを阻止し、悪事が成功しないようにするからです。つまり、人々の道徳レベルが高くある必要はないのです。私は思わず言いました。なるほど。もし突然全球運動網が停止したら、皆さんは大変な危険にさらされることになるんですね。その通り、とスダールとノートンが声を揃えて答えました。スダールが説明しました。この2つの大きなネットワークは常にグローバルに位置を特定し、惑星上の全ての人を追跡し、さまざまなサービスを提供してるんだ。これらのサービスはその人が星を離れた時のみ停止するようにできている。地球でもインターネットの構築が進んでるけど、最終的にはそれがこの全球情報網に近いものになるのかもしれないな。地球にはまだ全球情報網がないから理解できないかもしれないけど、この全球情報網は個々の人に対して外部とのコミュニケーション、情報検索、位置情報の提供、挨拶、翻訳、身元確認、認証など多岐にわたる情報サービスを提供してるんだ。この星の情報網はクリーンな空間を通じて情報を伝達し、人工フィールドスキャン技術を用いた遠隔非接触方式でサービスを提供していて、全てが無料なんだ。人工フィールドスキャン技術で遠隔から各個人の脳内の思考や意識を読み取ることができて、空間を通じて情報を直接脳に入力することだってできる。また、人工フィールドスキャンを通じて人と人が空間を介して直接情報を送受信し、全球情報網を通じて遠隔でコミュニケーションを取ることも可能だ。でもなぜ外部のコンピューターを使うことがあるのですか？と疑問に思ったことを尋ねました。ノートンが答えました。大量の情報が一度に脳に入力されると、脳に過度な刺激を与え、非常に不快に感じることがあります。そこで私たちも多くの場合、外部のさまざまなコンピューターデバイスを利用するのです。スダールが続けました。全球情報網と全球運動網が常に人々を追跡していることは、この星の皆に強力な能力を与えてくれてる。これら2つのネットワークがさまざまなサービスを提供してくれてるおかげで、どこにいても危険に遭遇することはないし、安全が確保されている。これらのネットワークはゴック星人にとって信頼できる安全保障を提供してくれる存在なんだよ。もしこの星の人々が実際の危機にさらされることがあれば、全球運動網は高度な知能を使って人を迅速に安全な場所へ移動させる。また全球情報網は常に情報サービスを提供するだけじゃなくて、個人の思考や意識の情報を遠隔で非接触で記録している。万が一特別な事故で命を落とした場合でも、その人の思考意識を全球情報網が完全に保存しているから、人工フィールドスキャン技術によってその意識情報を自律意識のない人工の脳にインストールして蘇生させることができるんだ。この説明により、私はゴック星の全球情報網と全球運動網が単なる情報提供や交通手段にとどまらず、加工や製造など彼らの生活を根底から支えていることに気づきました。